Mesdames, Messieurs, 皆さん、 je vous remercie de votre invitation à 今日はお cette 招きい table ただき ronde ありが sur とう les ございま effets し de la た。 mondialisation 大学のグローバル化と universitaire et 副 le 言語 plurilinguisme, 主義というテ sujet ー au マの cœur des シン préoccupations ポジウムです de が、 la Commission de la culture, de l'éducation フランス et de la 上院文化教育コミュニケーション委員会でもまさにこの点について関心を持っているところであります。私もそこの委員会の委員長をしております。去る9月、マネージメントのマスタークラスのランキングというものがファイナンシャルタイムズから発表されました。そしてフランスの大学の優秀さが評価されたわけです。特に、ESCP ヨーロップが第1位になりました。これは ESCP はパリのビジネススクールで、特徴としては履修課程をヨーロッパにまたがる5つのキャンパスで展開しているということです。そこではフランス語、英語、ドイツ語、イタリア語、スペイン語が話されています。この話を持ち出したのはうぬぼれからでもいたずらに自慢したいからでもないんです。まず、評価の低いフランス大学教育のお名挽回のためです。私は上海大学やタイムズハイヤーエデュケーションによるランキングのことを意識して言ってるんですが、次に教育の次に、さらに大事なことだと思いますが、教育の優秀性と副言語主義は完全に両立できると強調したいんです。先ほど例に挙げてきたランキングですが、これこそが大学のグローバル化のシンボルであるとも言えます。グローバル化によって各大学は国際市場での競争を強いられ、世界中で優秀な学生、教授、研究員を呼び込み確保していかなければなりません。国際的、知的交流が増大することは喜ばしいことです。これこそが進歩と発展を可能にするわけですから。現在のグローバル化は、実は古代からあった動きの延長上に過ぎません。古代は修辞学、法学はローマ、アンティキオが中心で、アテネ、アレキサンドリアは科学哲学分野の中心でした。帝国は優秀な人材が集まってきたわけです。他の例としては、仏教ではナーランダ大学、これは5世紀のインド、バグダッドの10世紀におけるバグダッド、そして12世紀以降のパリがそうでしたが、各文化圏の逸材がこの地に集まっていました。そしてサンスクリット語、アラビア語、中国語、ラテン語、フランス語、ドイツ語は何世紀にもわたり文学、哲学に限らず法律、自然科学、論理学、そして言語学を普及させてきました。ですから強調すべきなのは、文明が交錯する際の翻訳の果たしてきた本質的な役割です。各文明によって世界観は違っているのは一見当然のことです。それぞれがそれぞれのやり方で真実、美を追求していたことは事実ですが、あまり知られていない言語、また今日話す人口が極めて少ない言語が意外にも架け橋になっていました。2つ挙げます。シリア語はギリシャ語の地とアラブ世界を結んでいました。オランダ語は西洋科学を18世紀の日本に広めてきた言語です。日本はこの時代鎖国時代でした。日本人医師花岡清舟が1804年に世界で初めて全身麻酔で手術を行ったということ、これはオランダの解剖学概論を彼が熟知していたからです。日本の近代化が明治以降急速に進んだのも、ニュートンの物理学、ラボアジエの科学が部分的に使われており、これはオランダ語からの翻訳のおかげだったのです。現在の大学のグローバル化の驚くべき点は、これを古代と比較しますと、それは単一言語への集中です。英語は国際会議や権威ある雑誌に限らず相互理解をしやすくするという理由で使われています。各国の大学教育の現場でも、例えばスコンジナビア諸国やシンガポールでは英語の使用が顕著です。フランスも例外ではありません。
表面下で、つまりフランス語を教育の言葉と規定している法律に触れぬ範囲で、英語による履修課程が開設されています。最近の例ですが、著名なパリ政治学院のケースで、ランスにキャンパスを開設しています。私も各大学が国際競争にさらされ、英語を使用することで、アメリカの大学と互角に争いたいという思惑は理解できます。財政上の理由から、外国人留学生を英語を使用することで、外国人留学生を引っ張ってきたいというのも分かります。英語による履修に異を唱えるつもりはありません。現代社会のコミュニケーションの道具として英語は不可欠です。しかし、文化の均質化が広まるリスクがあることを自覚していくことが賢明でしょう。これは他の言葉が一方的に格下げをされている大学教育研究分野の現実が負っているリスクです。もう一つ見下してはならないのが政治経済面での長期的な影響です。ジョセフ・ナイによって広まったソフトパワーの概念ですが、これは外交手段として軍事力や財政力とは異なる国の威力を発揮しようというものですが、手段は違っても目的は同じです。つまり国際社会での国のポジションを強化するということです。もっともソフトパワーが理論化されたのは最近のことでも、昔から実践されていました。ルイ15世の治世のフランス、フリードリヒ2世のプロシア、そしてエカテリナ2世のロシアはこぞってダルベール、ディドロ、オイラー、モンペルチュイ、ラグランジュを引っ張ろうとしていました。これは啓蒙時代の話ですが、これは自国のプレステージを高め、大国の座を確保するためのことでした。言葉の流通は文化の連覇につながり、他国との友好関係を結ぶことになります。国際社会で自国の意見を反映させるためには、問題に当たる際に自国の定義する形、フレーム、自国の描く見通しに他国を少しずつ慣れさせていく。そうなれば自国の提唱する解決方法を分析基準とともに採用させるのはいとも簡単なことです。例えば英語の契約書を作ることは、英語で意味が通じるというだけではなく、英国法とその原則を付随的に受け入れることです。英語の覇権主義が拡大していくことへの懸念は当然ですが、各大学が門戸を閉めて、いわば自給自足によるこのような不毛な誘惑に負けるのではなく、もう一度確認するがあるということです。それは異文化間の対話は実りが多い。それはそれぞれの文化がそれぞれの言葉を基本にしてしっかりとしているからです。今日アフリカ、東ヨーロッパ、ラテンアメリカ、カンボジア、ベトナムの学生たちがフランスの大学に行くことにはメリットがあり、グローバル化された文化、いわゆるメインストリームから距離を置いた経験を提供していくわけですが、彼らに背を向けてはなりません。彼らがフランスに来て授業が皆英語で行われたらどうなるんでしょう。彼らはフランス語やフランス留学という中間地点に意味を見出せず、直接米国、英国の文化、大学、市場にアクセスしていくことでしょう。ですから、英語の使用が拡大し、他の国際言語の影が薄れていくという理由に、科学の発展のためには単一言語の使用でコミュニケーションを円滑にする必要があると言われますが、私が先ほど述べた政治的、経済的危険をはらんでいること、こういった意見は気づいていません。もっと深いところで私が訴えたいのは、思想の自由な往来のために単一言語の使用は不可欠ではなく、むしろそれがもたらす画一化は有害で、創造と研究には好ましくないということです。実際に芸術や科学市場で輝かしい時代は多極主義、複言語主義が顕著でした。ヨーロッパの20世紀初頭、ベルエポックと呼ばれる時代に遡れば、複言語主義が科学の進歩といかにうまく両立していたかが分かります。受
19世紀末、イギリス、フランス、ドイツは政治的、経済的競合の場を科学の分野に移し、新しい産業国となりつつあったアメリカ、日本、ロシア、インドから多くの留学生を呼び込もうとしていました。当時の学者たちの非常に密な往復書簡を調べてみると、驚かされるのはほとんどのケースでそれぞれが母国語を使っていることです。学者や研究者はフランス人ならフランス語で書き、ドイツ人、イタリア人はまた彼らもそれぞれ母国語で返信していました。もちろん実用的なことから使用言語は限りなくあったわけではありません。例えばロシア人やオランダ人の大学教授は当時はフランス語かドイツ語を使い、アカデミーの現場で発表していました。非常に驚くべきことは、大学や科学の分野が当時激しい競争にさらされ、国粋的な圧力に応じやすかったにもかかわらず、その基礎に構造的な複言語主義があったことです。結論としてはっきりとしていると思われるのは、人間の精神が関わる分野で単一言語のみの使用を正当化する要素はないということです。複言語主義は合理的、現実的なモデルです。これは一部の人がたやすくいろいろ言っていることには反しています。これを活用するために必要なのは、翻訳の意義とメリットを再確認することでしょう。新しい技術がこれを可能にしてくれます。上院の派遣団が、カナダ、米国、アメリカに、今年の春訪れ、自動翻訳、そして音声認識分野の進歩に驚かされました。込み入った翻訳には人間の力がいることには変わりませんが、新しいソフトウェアはその仕事を大幅に素早く整理してくれることでしょう。そして翻訳コストも下げることができるでしょう。数年前に、未来のヨーロッパを創造し、言語学者クロード・アジェージュが提唱したことが、ヨーロッパの児童は母語のほかに、他のヨーロッパ言語、さまざまな言語系、つまりロマンス、ゲルマン、スラブ系の言葉をいくつか習えば、そうすれば一人一人は母語または母語に近い言葉で話し、それを他の人は理解してくれるだろうということです。このもう一つの選択をいつも頭に置いておく必要があるでしょう。母語で話す相手に注意を傾けることは連帯の構築の前提です。この連帯にはいかなるプロパガンダも唱えられない具体的な中身を持つことでしょう。ご清聴ありがとうございました。